黄色、ダークブルー、黄色と赤と白を使っていきます。紹介してないやつの次はこれを使って色を塗っていきたいと思います。あとさっき紹介したこれと紹介してないこれを使っていきます。で、これはここで使った方がいいです。で、色塗りしちゃおう。これを使って紙を描いたりしてやったらやりやすいです。で、ここに来る扉は黄色と赤と水色と水色で、上とが下も水色だからね。上がここが水色です。水色で、最後に一番下が水色。水色ね。すごい。難しすぎる。あ
이거 DVD ちょっとだけね。ちょっとずつ。お、混ぜてごらん。これなんか揚げパンしようか。したいって言ったんです。
じゃん。じゃん。
ねレッツブルーね、赤黄色ダークブルーにぴょんぴょんぴょん、イェイイェイイェイ。最初はグー、じゃんけんぽい。負けちゃった。イェイイェイ。